皆さんごきげんよう。最近プリンセス姫スイート TV に事件が2つ起きました。まず1つ目は動画が削除された件です。8月19日に起きました。毎日1本ずつ動画を公開しておりましたが、この日は2本の動画を公開しました。この動画について、この動画見たことあるとコメントもいただきました。過去に公開したことのある動画ですが、再アップロードしました。なぜこのようなことになったかというと、違反していないのに悪質な方により動画を削除されたからです。この動画の名前はモンキッズアドベンチャーアスレチックで遊んだよです。YouTube から届いたメールには、コミュニティガイドライン違反が見つかったため、お客様の次の動画は YouTube チームによって削除されました。モンキッズアドベンチャーアスレチックで遊んだよ。誤解を招きやすい説明、タグ、タイトル、または視聴回数を増やす目的で作成されたサムネイルを使用することはできません。タグは説明に含めず、適切なタグセクションのみに追加してください。不特定多数に向けたコンテンツ、不要なコンテンツ、または重複するコンテンツを大量に投稿しないでください、というメールが来ております。コミュニティガイドライン違反ということですが、この動画のどこが違反に当たるのでしょうか。近くの警察へ電話したところ、ことが重大なので本部へ電話してくださいと言われ、愛知県警本部サイバー対策課へ通報しました。違反をしていない動画に対して削除依頼を出す、この行為は犯罪行為です。やった方は犯罪者となります。警察から業務妨害に当たる可能性が高いと言われております。この削除された動画は当チャンネルのベスト5に入る122万回以上再生されていた動画です。この動画が消されたのです。多分犯人は再生回数の多いのを狙ってきたと思います。やった方、二度としないでください。今 YouTube チームへ問い合わせをしており、詳細をサイバー対策課へ報告します。犯人を突き止め、法的手段を取ります。悪いことをすれば必ずバレます。これはもう絶対バレます。そして自分へ返ってきます。例えばインターネット上に書き込みをすれば本人も特定されます。以上が1件目の事件です。続きまして2件目をお伝えいたします。動画を盗まれた件です。88本もの動画を盗まれました。まあそっくりそのまま2回繰り返すものです。サムネイル、動画の、まあ、待ち受け画像みたいなのかな、とタイトルは変えてあります。ただ内容はもう明らかに当チャンネルの動画内容のものです。2回繰り返してるものですっていうのは、例えば5分の動画であれば2回繰り返してるので10分間、4分30秒のであれば2回繰り返せば9分間となっている動画です。この件も愛知県警本部サイバー対策課へ通報しました。著作権侵害にあたります。これも犯罪行為です。やった方は犯罪者です。当チャンネルの動画は作成したのは当チャンネルですので、著作権は当チャンネルにあります。盗まれる動画というのは比較的人気のある動画のようで、まあ
これはまあ喜んでいいのかちょっとわからないですけど、イタチごっこみたいになるみたいで、削除依頼をしてそのチャンネルを消してもらったとしても、また同一人物、また他の誰かが同じことを繰り返す、そして動画を盗むということが繰り返されるようです。こちらに関しましては YouTube になりすまし報告を行います。海外の方からのコメントで、姫ちゃんのビデオコピーされているよと教えていただきました。教えていただきありがとうございます。見つけた方は YouTube になりすまし報告をしてください。あとコメントで教えていただければ、こちらからもなりすまし報告を行います。動画を盗まないでください。以上が最近起こった事件です。今回は面白くない動画でごめんなさい。これからもプリンセス姫スイート TV をよろしくお願いいたします。それでは皆さん、ごきげんよう。